どうも皆さん、こんにちは。カウンターウクレレ教室ガズレレのガズでございます。今回もまたこの小さなウクレレを使いまして、いろいろな曲に挑戦してみましょう。さあ皆さん、今日はいいですよ。全世界中で歌われている超メジャーな曲です。ハッピーバースデートゥユー。こちらの曲をガズレレ流超簡単アレンジでウクレレで弾きましょう。はい。これはですね。あ、実はこのガズレレ YouTube でもハッピーバースデーかつてやってるんですけど、さらに奥を深めて、3部構成で今回はやってみようということになっています。まあ説明しましょう。第1部は初心者3部家超簡単バージョンです。はい。で、第2部はイントロもメロディー入れたちょっとね、ワンランクアップのかっこいいハッピーバースデートゥーユーやりまして、今回の目玉、第3部。これがぜひ皆さん必見でございます。どういう風にハッピーバースデーをやるのがいいか、どういうタイミングでやればいいか、どういう方がこの歌うといいか、今日は使わなんかない、ただ弾くんじゃなくて、その演出まで含めたハッピーバースデーというの楽しいあり方を、お話ししたいと思います。それではですね、まずはハッピーバースデーというのシンプル簡単バージョン、はい、ここから始めたいと思います。まずです、この曲はですね、三拍子という曲でございまして、ガズレレではですね、このワンブロックの中に普段4つ弾くっていう決まりがあるんですよ。C, C, C, C ですね。これで言うと。なんですけど、三拍子の曲の場合は、ワンブロックに3回です。C, C, C みたいに流れていきます。この例で言うとね。はい。これを意識しておいてください。ではですね、一回デモ演奏した後に解説いたします。はい。じゃあ、超絶簡単バージョン、ハッピーバースデートゥーユー、やってみます。ワン、ツー、スリー、せーの。ハッピーバースデートゥーユー。Happy birthday to you. Happy birthday dear 丸々ちゃん。ここで伸ばしてパチパチパチって拍手して。せーの。Happy birthday to you. せーの。じゃがじゃん。このような感じ。で、出てくるコードの解説なんですけど、これ、コード、出てきたコード、3つです。C と F と G7。この3つですね。はい。今のテロップと一緒に見てもらうのもいいと思うんですけど、ちょっとノートで見てみましょう。はい。そうすると、さっきも言ったんですけど、ワンブロック3回弾く3拍子の曲ですよ、ということになってます。そうすると、こうですよ。Happy birthday to you.Happy birthday to You, happy birthday, dear, 〇〇ちゃん F でジャガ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 って伸ばして、happy, ここがちょっと難しい。happy, C, C, G7, C ってなりますね。ここです。はい。で、出てくるコードはこの3つです。C と F と G7。この3つで今できました。これは入門コードでなんですけど、ちょっと今日は解説しようかな。C っていうのはですね、皆さんいいですか？ウクレレを見たら、ここです。ここの1個。薬指で押さえるのがいいと思います。これが C。F は、こことここをこう、二つ押さえる。斜め。指は寝てじゃダメですよ。指立ててくださいね。はい、これが F ですね。G7 っていうのはちょっとこの中では難しいです。ここと、こことここを、こう三角形ですね。こんな感じです。この三角形。この三つをまず覚えていただくと、この曲できます。はい。で、やってみるとわかると思うんですけど、ここのね、C から G7 に行くときに、初心者は突っかかるんです。つまり、Happy birthday to ここの次、こういう風に行きたいでしょう。ちょっとね、最初慣れないと難しいんで、ちょっと聞いててくださいね。C と G7 の間、時間空けていいです。すごく。いきますよ。Happy birthday to you これでいいです。Happy birthday to C に戻るのは簡単。Happy birthday dear 〇〇ちゃん。ここ、じゃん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 。次が一番難しいでしょ？ワンブロックに3つですからね、こう。Happy birthday! ここもゆっくり、to you! という風にするといいです。あのね、これ見てわかると思うんですけど、楽譜の中で C から G7 に行くときが難しいんですけど、C から G7 に行くとき、ものすごくゆっくりになっても、演出に感じることができるんですよ。これがポイントです。Happy birthday to you.Happy birthday. こんな感じで溜めてるように見せて、ちょっとここ整える時間を稼ぐという。裏技です、皆さん。はい。これ、ね、三拍子ですかね。Happy birthday から言葉が始まりますからね。こういうところもちょっとよく見ながらやってみましょう。これをさっきね、よく見て気づいたかな。
ここ黒い点があるでしょ。ハッピーバー、ここからここが始まるっていうイメージです。ハッピーシーシーシー G7、ハッピーバー、また点がある。これがこういう風にね、ちょっと自分なりに測るといいと思います。はい。これがハッピーバースデー初心者レッスンの全貌でございました。はい。じゃあ、ここからかっこいいバージョンいきたいと思います。かっこいいバージョンは、イントロもつけようと思います。メロディー弾きです。ちょっとこれに関してはですね、パターンを2個用意してまして、イントロ。ちょっとやってみましょうか。まずは、かっこいいバージョンでも簡単版の方いきます。こうです。ワン、ツー、スリー、せーの。8、8、7フレット、1弦の7フレットを捨てて全部弾きます。7、3、5、次、3押さえて全部弾く。つまり C ですね。C、もう一回。8、8、7全部弾いて、3、5、4、3、0、0、0です。はい。このメロディ。これまず簡単な方なんですけど、書いてみました。これはですね、まず今やったのは簡単、上のね、イントロ1です。こちらは上の段のこれを今やったんですけど、こっちの方が簡単ですね。まぁ、ちょっとこれを見ながらやっていきましょう。まず、これ一番上の線が1弦で、2弦、3弦、4弦。要は1弦ばっか使って、たまにこういう風に、00があるっていう開放弦を弾くってことなんですけど、887の時全部弾いて、353000。これは C ってことですよ。これタブ譜といって、こっちから時間が流れていきます。この読み方わかんない方、ここにリンク貼っときましょう。これタブ譜の読み方って解説があって、これタブ譜って言うんですけれども、時系列でこう、数字と時系列で見ていくってやつで、今、さっきのここのところでちょっとわかんない方は見てください。でもなんとなくこれイメージできるでしょ。このテロップにもちょっと出してますけど。はい。一番上のラインが1弦ですよ。もう一回やっとく。最初8ね。このポジションマークって、これが5、7出たやつが8ここですよ。8、8、7、3、5、最後全部 C で弾く。はい。これが簡単な方です。じゃあ次。こっちで行きたいです。ちょっと難しい。5フレットのところで難しいところですけど、ちょっとやってみましょう。ワン、ツー、スリー、サン、ノー。8、8、7、ここまで一緒よ。3行って次です。次が1弦の5フレットと3弦の2フレット。2弦の3フレットと1弦の5フレット。こうなるんですよ。これちょっと難しい、ね。一瞬でね。で、また最後は C です。3000。もう一回。8、8、7で全部弾いて、3、5で、こう。ここですよ。これがちょっと難しいかな。2弦の3フレット、あ、じゃあね、3弦の2フレット、2弦の3フレット、1弦の5フレット。5フレット小指がいいかな。薬指ではちょっと届かないかもしれない。はい。これができる、できそうな人はこっちにチャレンジしてください。はい。またこれもさっきと同じように見せておきますけどね。今度はこっちですよ。さっきと同じね。8、8、7、0、ここまで一緒ですからね。3、ここまで一緒か。ここで、ちょっと違うだけね。5の時に、はい。3弦の2フレットと2弦の2フレット。これがちょっと難しい。あ、ここの1音だけが違います。これちょっと難しかったらこっちでいいです。はい。はい、この辺でちょっと確認しておいてください。ちょっとおさらいでやっておきましょうか。もう一回。せーの、はい、3、はい。8、8、7、3、ボーシー。もう一回。ハッピーバースデーと入っていきます。はい。ここね。このメロディーが、前奏がちょっと入るだけで、キラッと輝く、ハッピーバースデーな、トゥーユーになりますんで。まあ、ゆっくり、じっくり、さっきのこの表を見ながら、やってみてください。あと、かっこいいバージョンの右手の弾き方、どうしようかな。三拍子ってことじゃないですか。で、まあ、今回はシンプルに、この弾き方でいきましょう。じゃん、じゃー、じゃ、じゃん。じゃん、じゃー、じゃ、じゃん。1、2、3。1、2、3っていう通りです。じゃん、じゃー、じゃ、じゃん。じゃん、じゃー、じゃ、じゃん。はい。口で言うといいですよ。じゃあ C を押さえて、ちょっとリズムで勉強しましょう。せーの、はい。じゃん、じゃー、じゃ、じゃん。じゃん、じゃー、じゃ、じゃん。これを基本の弾き方としてやってみようと思います。軽やかにね、こう手首を使ってやってくださいよ。はい。優しい音がいいです。で、弾く位置はね、いつも言ってるんですけど、このあたりがいい音しますね。こっちに行くとどんどん音が硬くなります。こっちに行くと柔らかくなる。柔らかく弾きたいというか、こっちでは弾いてもいいですけど、まあまあこの辺がいいかなということでお勧めしておりますんで、弾き方はこれでやってみましょう。
そして曲の中でも出てくるコードちょっと変えてます。見てください。 Happy Birthday to you G が出てきて G7 になって、ここでも C7 が出てきてとなってます。つまりここ追加されるコードが G と C7 というコード、2つのコードを追加して、要は合計5個のコードでやろうと思います。それでね、まずこのコード見ておこう。 G と C7 ちょっと紹介しておこうかな。 G の押さえ方はちょっとこれガズレレではなかなか出てこない、 G7 に置き換えちゃうんでね、こことここです。こうやって押さえるのが結構おすすめですね。人差し指、中指が1弦、薬指が2弦の3弦。はい。もちろん、これでもいいですよ。人差し指で3つの弦を押さえて、ちょいとここ立てる。これでももちろん同じとこ押さえてます。はい。でも、G から G7 に行くんで、G から G7 に行く流れなんですよ。G から G7。ここ見て、うまい。こう、指がさ、こう、すごいトランスフォームみたいになるんだよね。こっちからこっちへ。これがうまくできるとかなり楽しいです。ちょっとこれ見てるとすごく複雑な動き、ロボットの動きみたいに見えるんですけど、はい。これちょっとやってみましょう。あと C7 は簡単です。ここ1個だけです。C7 1個だけ。はい。このコードをちょっと踏まえつつ、かっこいいバージョン、イントロのメロディーを含めてやってみようと思います。1、2、3、1、2。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. 丸々ちゃん、おめでとうございます。Happy birthday to you. せーの。はい。ガズレレ流ハッピーバースデーかっこいいバージョンやってみました。急にね、こうおっとりしたこうなんかリズムが入るとまたちょっとね、様子が変わりますんで、かっこいいバージョンもぜひ挑戦してみてください。さあ、第3部、こっから第3部始めようと思います。第3部はこのハッピーバースデートゥーユーをどういう時に、どんな感じでやるのがおすすめか言いましょう。まずですね、この歌を歌う一番多いパターンとしては、パーティーの時に、お誕生日会の時にやるっていうパターンが考えられますよね。じゃあ、例えば想像してみてください。お子さんのお友達のホームパーティー呼ばれたとしましょう。こういう風にしましょう。じゃあ、そのお宅ピンポーンってしていくじゃないですか。その時に、ウクレレを持っていくんですよ。はい。いいですか？その時に要注意なことがありましてですね。ウクレレは、ウクレレケースに入れてちゃダメですよ。ボストンバッグとか、大きなリュックサックに入れて、隠して持っていってください。なぜかというと、ドン！サプライズがいいんですよ。サプライズ。なんでこのウクレレでやるとサプライズがいいかと言いますとですね、皆さん聞いてくださいよ。ギターをもしね、持ってサプライズしようと思ったら、ピンポンってやった途端にもう背負ってますからね、ギター。バレちゃうじゃないですか。あ、この人は今日私の家でギターを弾いてハッピーバースデー歌ってくれるなってすぐバレちゃうじゃないですか。それはね、サプライズとは言わないですからね。ウクレレだけがちっちゃくてこう持ち運びできるんですよ。あともう一個よく言われるのが、そんなこと言ってもピアニカとかハーモニカもありますよって言うんですけど、皆さん。忘れてはいけません。ハーモニカもピアニカも歌えないですからね、一緒には弾きながら。だからもし吹けたとしても、プープープーってなっちゃうわけですから、やっぱりこう、弾けて歌える楽器って一番ちっちゃいのはこのウクレレですから。これがだから、ウクレレだけに、こう与えられたものすごくアドバンテージじゃないですけど、まあまあいいや、話は続けましょう。で、ボストンバッグとか、大きいリュックサックに入れて隠し持っておきます。そしてですね、ちょっと経ったらですね、トイレに行ってください。で、こっそりトイレでチューニングをします。バッグに入れておくと、ここがちょっと触ってね、ずれちゃったりなんかしますからね。チューニングをしっかり、全部、ちっちゃい声でやってください。ちっちゃい音でね、バレちゃうから。で、水流すのもちょっとエコじゃないから、音を消すためにね、とか言って、こう、チューニングするのをおすすめですけど、とにかくこういうちっちゃい音でチューニングをして、またボストンバッグに入れて、リビングルームのパーティーの席に戻ります。してですね、キッチンをね、よく見といてください。キッチンを。なんでか。答えは簡単でございましてですね。お母さんがケーキをいつ出してくるかって見てないといけないんですよ。だからお母さんの動きをチェックしてね、あ、ケーキまだ出てこないな、まずチェックしておいてください。夜はですね、比較的いいんです。なぜいいかというと、電気がパッと消えるじゃないですか。その時に、お、来たなって言って、こうウクレレを出す。で、昼間が一番ね、もうお母さん、不意に出してくる時がありますからね。で、まあまあいいでしょう。ケーキがわーっと出てきて、ろうそくが立って、わーってなってみんな、やったー、ケーキが来たよってなるじゃないですか。その時です。おもむろに、リュックとかボストンバッグからさっとこうウクレレを出してですね、ハッピーバースデーって歌い出すんですよ。想像してください皆さん。
みんなね、周りの人、どういう風になると思います？うわーってなるんですよ。で、その後、絶対に一緒に歌ってくれますからね。これ大事ですからね。じゃあ、それちょっとバーチャル体験しましょう。私が歌い出して皆さんが一緒に歌ったという体でね、いきますよ。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear. ここから大事。なになみちゃんってここまで来た、来るじゃないですか。まだ曲終わってないじゃないですか。でもこの子伸ばしといて、さあじゃあ、ろうそく消してくださいとか、プレゼントある方渡してくださいとか、弾いてる本人が、司会者になって、この場をね、まとめない、まとめるのがいいんですよ。まとめて、おめでとうな、夢はある、あるのかいとか、そんな話をしましてですね。で、わーっとこう、ろうそく吹き消されて、したら、おめでとうとかって、ここで一盛り上がりして、あ、まだ曲終わってないからね、最後までやりましょうと言って、せーの、Happy birthday to you! 今メロディーちょっと違ったでしょ？ハモってあげるんですよ。なぜなら一緒に歌ってくれる皆さんは出演率を歌うんで、ここで、演奏してる本人が上の3度上のハモリを入れてあげるという。Happy birthday to you ってやるとみんなうわ素敵ってなります。いいでしょう皆さん。まあ本当にね、これはですね、私ガズレレ仲間様にはいつも知ってる話なんですけど、みんな大成功ですよ。その後面白いことがありましてですね、それがまあ終わって、わあおめでとうってなったら何が起こるかって言ったらですね、ウクレレって私にもできるかな、その場でウクレレ教室が始まるので、そしたら C はここだよとか教えてあげると、もうどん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 楽しい音楽仲間が誕生するという素晴らしいエコなシステムでございます。ハッピーバースデーというはもう逃してはいけませんよ。そういう使い方ももちろん大事ですけれども、あとは大切な人に、恋人、家族、おじいちゃんおばあちゃん、息子娘さんね、パートナーに歌ってあげる、これいいじゃないですか。当たり前ですけど、その時に忘れちゃいけないのがですね、目を見て歌うのがいいです。ちょっとね、じゃあ見ててくださいね皆さん。ハッピーバースデー、じゃあ画面の向こうの画面の底にいるあなたがハッピーバースデーの歌われる人だとしますよね。じゃあ私が歌うとします。したら、じゃあ、誕生日おめでとう。僕ハッピーバースデーの歌うね。せーの。ハッピーバースデー to you. ハッピーバースデーって、心こもってねえじゃんって思うじゃないですか。やっぱりこれは気持ち、おめでとう。ハッピーバースデーって思いを届けるわけですから、そういう時はやっぱりね、こう、ハッピーバースデー to you. おめでとうって感じ。あ、間違えちゃった。ハッピーバースデー to you.Happy birthday to you. こうやって目でね、やっぱりおめでとうっていう気持ちをやっぱ届けてる。これがやっぱメッセージの、ソングのやっぱりあり方だと思いますので。まあ楽譜見ながらでもいいですけど、こうね、楽譜ずっと見るんじゃなくて、こうやっぱり目をね、新たに歌ってるんだという気持ちを届けるのがいいと思います。あともう一点、ぜひこれはおすすめしたいことがあります。もしあなたが飲食店を経営されてる方だとすれば、お客さんが誕生日の時には、ね、カウンターとか、このキッチンから、ハッピーバースデーってこう歌って、オーナー自らがこう歌って、ハッピーバースデーをお祝いしてあげる。素敵じゃないですか。よく飲食店行くとね、なんかこう、ハッピーバースデーって言うとね、こうパフェになんか花火がなんかバチバチ持ってきて、マライア・キャリーのハッピーバースデーの曲とか流れながら来ると思うんですけど、それを自分でやるんですよ。これはもう、ホスピタリティだと思いますね。なんでぜひマスターして、これ簡単なんでね、もう覚えちゃってやってください。あと会社を経営されてる社長様なんかも取引先とか、あとやっぱもう OL さんやサラリーマンの方もなんかあればね、パッと持ってって、その同僚の前とか上司のところで歌ってあげる。やっぱこれ気持ちを届けするプレゼントの曲ですから、そういうことを考えると、このハッピーバースデーというっていうのはものすごくいいアイテム曲ということになると。すごいでしょ、このハッピーバースデー一曲でいろんなことができそうな感じだから、まず覚えましょう。だって簡単バージョンだったら C と F と G7 でできちゃうわけですから。はい、いい感じです。ありがとうございます。はい、ガズレレ式ハッピーバースデーの楽しみ方でした。皆さんどんどん歌ってください。これは人に教えるにもこれは最高ですからね。言い換えれば世界中で歌われてる大ヒット曲ですから、
マスターしましょう。ありがとうございました。このガズレシピ、皆さんのスマホに入ってますか？これね、どんどん進化してるんですけど、これアプリなんですよ。ガズレレの、楽譜が見られるアプリなんですけど、この中でね、楽譜がね、いろんな楽譜が見られることになってるんですけど、1曲からでも、ワンブロックごとの、まあ、本みたいにセットで買うとすごい割安になったりします。で、今回この度ね、また40曲の新たなブロックボリューム7が追加になっております。ちょっとアプリもぜひ見てみてください。これめちゃくちゃ分かりやすい、アプリになってまして、楽譜がですね、簡単版とかっこいいバージョンの2バージョン記載されていたり、メトロノーム機能だとか自動スクールロール機能がついていたりとか、もう本当に新世代ですから、皆さんのスマホタブレットでめちゃくちゃ見やすい仕様になっております。そしてこの、アプリで使用している楽譜がなんと本当の本にもなっております。リアルな本ですよ。これはガズレレが出版している本でございまして、さ、この後紹介するリットミュージックの本とはちょっと違うやつで、こっちはかっこいいバージョンのね、さっきも言ったけど、このガズレシピっていうのは簡単版とかっこいいバージョンの両方の表記があるっていうところがちょっと特徴的でございます。これをですね、もう大絶賛 Amazon でご購入いただけるような状態になってますので、ちょっと Amazon 内でガズレシピと検索してみてください。そしてガズレレではですね、日本の最大の楽譜出版会社リットミュージック社さんより、こういうね、楽譜、簡単楽譜の、出版をしております。今4冊出てるんですけど、これがものすごいベストセラーになってまして、ありがとうございます。この4冊で累計16万部を超える、すごくヒット商品になってるんですけど、やっぱり、ね、簡単でとにかく分かりやすいっていうのが特徴です。この本はですね、もう大型書店さんとか楽器店さん、もちろんインターネット書店さん、 Amazon とか楽天ブックスさんとかも置いてあります。これは本当におすすめですね。初心者さんはまずはこれを、ゲットして練習していただくのがいいと思います。その他にガズレレではいろんなグッズもリリースしてます。このストラップとかキャップはハニーさんのハンドメイドだったり、これについてる水引きなんですけど、これ私の両親が水引き歴もう50年以上と思うので、大ベテランが作って手作りものだとか、まあいろいろそういうこともあったりとか、まあまあ、このガズレレのホームページ見ていただくと大体のことわかると思うんですけど、とにかくいろんなことやっております。このウクレレもね、毎月後半にね、予約注文とか受け付けて、またそれもね、YouTube でもアナウンスしてますけど、とにかく山盛りガズレレのホームページをご覧になってください。さあ皆さん楽しく音楽やっていきましょう。音楽って聞くのもいいけど、やる方がもっと最高。ガズレレ YouTube チャンネルと、最近ではね、鍵盤楽器、ピアノでもガズレレのやり方でやったらものすごく面白いよっていうね、ガズピアノという、YouTube チャンネルも始めてます。こっちもめちゃくちゃ簡単でめっちゃ面白いんで、これもね、ガズピアノぜひ、探してみてください。楽しく音楽やろう。それじゃあ皆さん、さよなら。